언제 시작하더라 했네? 아, 自分の人も元気やばいした昭和少年が投げている前頭葉から新たな痛みを共有しながら情報バイパス就職的な不条理すくみつ図書物紛失妄想でくれる全部注意顔面の方がどうでもいいけどマカロン食べたい 같이 불러줄 사람 있으면 괜찮을 것 같은데? 할 수 있을 것 같은데? 諸行無常のリズムに合わせてワンツーステップで女子力開ければ有料は小食愛されたもので大勢にはソーラーエイトも無理ゲーパスして面接パークで強小決裂携帯本質精神壊滅ベラベラなごとくなればちゃって結局落とす落とすコツって気持ちよくなりたいだけだらその模様のもので私のことをなくって赤い花が咲き乱れて私はどうしよう炸裂があるさあ狂ったように踊りましょうどうせ100年後の今頃にはみんな死んじゃってんだからやいやいや揺れる私を抱きしめてもっと激しく脳汁分泌させたら月の向こうまで行っちゃってだったわ여보세요? because 가슴 홍을 향해 때리는スタバタキャラメル今夜頼んだドヤ顔してるというバイアス量産アイドル一連卓章お祭り道義しけない現地小悪魔メイクで消化肥やして3時のおやつはマカロン食べますスラップベースのキスに合わせて張り切り増やしまい傾斜歌えば思わず女子会飛び入り参戦スイーツ目当てでツイートを深め日外焼肉ごたんだくぐって情弱ウイルス感染薄かったから計2年で買い上げる手招きされて尻尾振ってる従順な子犬みたいな可愛さを最初から求めてないからそのあのそのままで私のことを縛ってまるきっと外枕仕事私は脳症炸裂があるさあさあ狂ったように踊りましょうどうせ100年後の今頃にはみんな死んじゃってんだからやいやいや今すぐ私を抱きしめてもっとピシュピシュの脳内麻薬に溺れるその彼方へとき出してさあさあ狂ったように踊りましょうきっと100年後の私はもう徐々に生まれ変わってるはずだからさあさあその脱ぎ捨ててもっと吐きするのをずっとコンビさせたら月もこうでいっちゃって숨도 부족하고 곡이 높아요. 높긴 높아. 근데 아니야. 같이 부를 사람이 생겨서